皆さんこんにちは、星の子です。今日は2歳3ヶ月の娘と私と主人と3人でハワイにね行ってくるので、それのパッキング動画を撮りたいと思います。ちょっともう心はね実家に預けてきていないんですけど、3人で行ってきたいと思います。とりあえずハワイに持っていくものはかき集めて置いてあるので、それを今キャリーケースに詰めていこうと思うんですけど、持っていくものを紹介しつつキャリーケースに収納していくっていう動画を撮っていきたいと思います。それでは早速スタート。もうパッキング以外自分のことが何もできてなくて、髪の毛もボサボサで顔もこんな感じなんですけど、やっていきたいと思います。まず洋服ですよね。まずショートパンツ、まあ、結構店内が寒かったり朝と夜が寒かったりするらしいので、こういうカーディガンもね持っていきます。これはフレイ ID で買ってこれを持っていきたいと思います。綺麗に畳まなくていいよね、こんな感じ。あと一応長ズボンのジーンズも持ってきます。これはダーリッチのやつです。これはこう3つに折って、めったに着ないような洋服なんですけど、これはなんだっけ、多分ねファーファーっていうところのこういうワンピースなんですけど、これ持ってきます。でこれも今年1回も着なかったやつ、こう後ろがねざっくり開いてる、でもハワイで着ちゃおうと思って持ってきます。洋服はなんか隙間隙間にこううまく重ねて入れてます。ピーチジョンでセールで買ったんだけど、届いた時にはめちゃくちゃシワクチャだった。でザラで買ったワンピース、ワンピースはあまり丸めたくないから普通に畳んで重ねてしまいます。あとは長袖のこういうブラウス持ってきます。これは葉山に行った時の Vlog で着てたやつで、洋服はもう最後になるんですけど、タグがまだついてる。じゃーん、こちら、これはなんかインスタで見つけたセレクトショップで買ったワンピースなんですけど、めっちゃ可愛いと思って、そうまあちょっとなんだろう、綺麗めなところレストランに行く時とか、ハワイ在住の視聴者さんが主人が経営する焼肉屋さんに来ていただいたことがあって、その際に、まあ、主人と連絡を取るようになって、そちらのね視聴者様がホームパーティーやるのでっていうこと、ぜひ来てくださいっていうことで呼んでいただいたんです。めっちゃ嬉しい、もうめっちゃ楽しみなんですけど、まあ、その時に着るか、まあ、レストランで着るかちょっとそれは迷ってるんですけど、1枚持っておこうと思ってこれ持っていきます。あとはパーカー、グレーのパーカーもね寒かったら嫌なので持ってきます。あとはこれカバン、スナイデルで最近買ったちっちゃめのカバンもねあったら便利かなって思うので、持っていくかこれをかけて持っていくかちょっと迷ってます。まあ、パジャマはジェラットピケのなんかワンピースと、あとはなんて言うんだっけ、ショートパンツと黒い T シャツ。洋服はこんな感じ、はいこんな感じ。急がなきゃいけないんだった。GU の展示会行った時にいただいたこのヒールの靴を持ってきます。で100均でね売ってたこういうシャワーキャップに入れます。あ電話だ、こうやって入れておきます。いろんな YouTuber さんがやってますよね。あと靴はこれ厚底のこういう歩きやすそうなサンダルも持ってきます。これはロキシーってやつのところです。で今年の夏めちゃくちゃ大活躍したローリーズファームのこのカバンも持ってきます。これねめっちゃクシャクシャってなってちっちゃくなるので、4つ折りぐらいにしてここに入れて、でこっちは洋服系で、で次子供のおむつ、一応40枚入ってます。ドン。あとはコストコで買ったお尻拭き、重いので下の方に置いときます。私と子供の下着類、あとは私のインナーとかよくね聞かれるんだけど、夏場はレースのブラトップだったり、ここのブラ紐なしのこういうブラをつけて夏場はね結構過ごしてます。こういう黒もあります。ハンカチもたくさん持ってきます。これはオフ会でいただいたジルスチアートのハンカチ、ありがとうございます。とかまあ靴下とかいろいろ入ってます。もうね子供の洋服は全部こうやって詰めちゃってあるんですけど、まあパジャマだったり結構ねワンピースが多いんですけど、寒かったらかわいそうだからこういう白いカーディガンとか、あとはキャミソールの下着もいっぱい持ってきます。こういう薄手の長袖とかもあったらすごくいいと思います。あとはスパッツとかも結構持ってきます。子供の洋服はあっちで買えなかったら嫌なので、ちゃんと日付分ちゃんと持ってきます。で洋服を圧縮して持って帰ってこれるように
まあ一応これ IKEA で買った圧縮袋を持っていきます。海には入んないと思うんだけどプールには入ると思うので水着をね持っていきます。主人のこういうやつとか3着ぐらい主人は持ってって、でおちびちゃんはこれをね持っていきます。私は H&M で今年購入したこの水着とちょっとハイウエストの黒いやつ、これも H&M で、これはフレア ID のやつです。今年のやつ、水着の上から着れる用のショートパンツ、ミラボンっていうところで購入したこういうねワンピース、レースのフリンジ付きのトップスも水着の上からさっと着れるように持ってきます。でこれも全部この中に詰めていこうと思います。よし、オッケー、無理やり詰めました。よいしょ。私のキャリーケースの中はもう全部衣類系で埋まりましたね。はーい、こんな感じです。あ、もう一個のキャリーケースの方に主人のお洋服をね詰めました。このケースはフランフランで買いましたね。よいしょ。さっき水着の時紹介するの忘れちゃったんですけど、おちびさん用のお水遊び用おむつ6個入ってるかな、おひげ剃り、主人のビーチサンダル、あとはこちらの靴を持っていくそうです。このポーチの中にヘアブラシと旦那さんのスタイリング剤、コタのやつを使ってますね。ストレートアイロン、クレイツのやつです。これは海外対応のもので、ハワイのコンセントの刺す部分、日本のこのままね使えるので変圧器とかもいらずにこれは使えるみたいなので持ってきます。ハワイは100ボルトから240ボルトってなってるものは使えるみたいです。で100ボルトってなってるものは使えないみたいです。でうちにあるもう一つのストレートアイロンは100ボルトって書いてあったので、それだとあの変圧プラグが必要になっちゃうって書いてあったので、クレイツの海外対応のものを持っていくようにしました。であと IKEA のこのジップロックに入れてるのは私のトリートメントだったり寝癖直し用のものだったり、あとヘアグロスとか、あとトリエのカールフォーム、これはもう絶対持ってかないとダメもうボブだとねすごい大変なんですよね、セットが。でまとまりがねボブは大事なので、やっぱ整髪量は大事なので量は多いんだけど身だしなみはしっかりしたいから全部持ってきます。でこれ韓国で買った前髪留めるカーラーのやつです。このカンカンに入っているのはおちびさんのヘアゴム、ね、持ってきますね。であとこのミルボンのポイントケアスティックっていう、アホ毛とかをこういうねちょっとマスカラみたいなんだけど、こういうとここうやって溶かすとアホ毛とかがね消えてくれるやつ、あとトリートメント、ちっちゃい袋に入れたんですけどヘアオイルですね、ちょっと多いですね量が。あと主人のおパンツとか靴下は日付分入ってます。はい、であとこの大きいポーチにスキンケア用品がいろいろと入ってるんですけど、これはホテルのこうドアノブとかにこうやって引っ掛けるやつになってます。でここにはさらにこういう袋に入れてるんですけど、ここには詰め替えたシャンプー、リンス、コンディショナー、ねねね、そうシャンプーだよね、おちびさん用の頭用シャンプーと体用シャンプーで、あとは体のねママ&キッズのミルキーローソン、弱酸性のものを使ってます。これ下に行きます。メナードのハーブマスクのサンプルのやつ、イプサのターゲットエフェクトっていう毛穴引き締め効果のあるクリーム、あと最近お気に入りのクラランスのクリーム、これは一回動画でも紹介したことあるデュオのクレンジングバーム、これはメイベリンのポイントリムーバーです。でこれは AG の無香料のタイプのディオドラントロールオンってやつで、化粧水はねちょっと大きいので入れ替えました、イプサのいつもの化粧水で、水彩の洗顔もこれだけ持ってきます。でこれは韓国のイニスフリーっていうところのスリーピングパックです。これを塗って寝ると朝めっちゃねチュルチュルになるんですよ。でイプサの美容液とニベアのボディクリームで、これは絶対欠かせないアキュレのオイル、パッケージが変わりましたね。で私と主人の歯ブラシ、おちびさんのやつ後で入れます。おちびさんねやっぱ肌が弱いので病院でもらってるヘパリンっていう皮膚の保湿剤です。リサージの洗顔料、キャンドゥで買ったヘアバンド、ビオレのメイクの拭け取りシート、コットンを一応ね7枚ぐらい入れてます。あと
はピンセット、これを全部ここの下に入れてきます。これはちょっと重いのでキャリーケースの下の方に入れておきます。これにまずパック5枚持ってきます。ビオレのサラサラシートも持ってきて、手放せなくなっているアイテムなんですけど、アイマスク、多分あっちでも編集したりするので、まあ、目が疲れる、頭が疲れるってなった時にこれを使います。マウスウォッシュがダイソーで買ったやつ。日焼け止めは機内持ち込み用のカバンに入れます。で、もう一つのこの同じケースの中には延長コード、予備の SD カードで、ダイソーで買ってるこのストレージケースに後で充電器をね入れて、カメラの充電器とかも入れたいと思います。絶対旅行になくてはならないちっちゃいハサミ、何かと必要になるんですよね。あっちで洋服買ったたりとか、タグ切りたい時とかね。どうなに、こんなもん、なんかもう一通り紹介したけど、なんかあるおちびさん。パソコンだったり、三脚も持ってくし、そう、傘、折りたたみ傘。ハワイはね、傘の文化がないみたいで、雨降ってもなんかそのままみんな濡れるみたいな。一応持ってこうかな。こんな感じ。あと帽子か。あっちでもいくらでも売ってるってじゅんたんが言ってたので、ちょっと迷ってます。帽子は持ってきたい。これは絶対にくしゃくしゃってやっても形がすぐ戻るんですよ。あとはこれも持ってきたいし、これも持ってきたい。やばい、やばい、パッキング終わったかも。で、こういうジップロックとかもあったらすごく便利だと思います。こう液漏れしそうなものを買った時とかで、サイズ違いでも2枚持っていきます。で、あとはビニール袋も持っていきます。あと何かあったかな。あとメイクポーチもじゃん。体調が怪しいなってなっちゃったり、まあそうならないことを祈るんですけど、体温計もね持っていきましょう。まあなんか忘れ物あったらあっちで買えばね。あとは機内持ち込むようにいろいろ入れてこうね。うたね。今は5時なんですけど、9時半には、出発、飛行機で旅立ちます。朝の6時に着くので、ちょっと時差ポケが怖いなっていうのはあるんですけど、まあ、たっぷり寝かせて行ってこようと思います。レッツゴー。行こう。レッツゴー。それではこの動画が良かったよと思ってくれた方はグッドボタン、そしてチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またね。We'll be right back.